理化学大学の金久です、自分の健康を守るというタイトルを付けさせていただきました、まず最初にですね、この T.S. エリオット、詩人の T.S. エリオットの言葉から始めたいんですが、 Where is the life we have lost in living? と、まあ、この文章はまあちょっと、まあ、これも意味深いと思いますが置いておりまして、その次に Where is the wisdom we have lost in knowledge? Where is the knowledge we have lost in information? で、これをもうちょっと現代風にして分かりやすくするとですね、これに一文加えるんですが、 Where is the information we have lost in data?つまりそのデータの大量のデータの中で、まあちょっと耳が痛い話ですけど、そのデータはたくさんあるんだけど、どこにじゃあ生物的に今ある情報があるのかっていうような、まあ、そういうニュアンスになりますね。で、その上の方の階層も情報の中にどういう知識があるのか、それから単に物知りの知識じゃなくってウィズダムがどこにあるかというような言葉があってですね、で、この階層を、まあ、これしばしばそのコンピューターサイエンスでも言われていますけれども、データ、インフォメーション、ノーレッジ、ビスタムという階層があると。で、今特にこのビッグデータという話が昨日からずっと続いてますけども、そのビッグデータからいかに生物的な意味を抽出して、それを、まあ、まあ、例えば医療とかの実用に生かしていくかというような、そういう話になるわけですね。で、私は、今日も昨日からずろっといろんなこの解析の話がたくさん出てきてまして、そのコンピテーショナルなアプローチで、この大量データを処理して何か意味のある情報を抜き出すということは盛んに行われていると思いますが、その次のレベルですね、この知識に行くためには、これはもうコンピテーショナルなことだけではなくって、その今までにある知識をいかにそのきちっと構造化して、そのこのコンピテーショナルと一緒に使っていくことができるようにするかという、まあ、我々このレファレンスデータベース、あるいはレファレンスの知識ベースという言い方をしますが、まあ、これが非常に重要であると考えています。で、私どもはこの KIC というデータベースを1995年から作ってきたわけなんですが、まあ、この目的自体がもともとそのゲノムから始まったわけですけど、今はまあゲノムをはじめとした生命科学のビッグデータを解釈し有効利用するためという、まあ、そういう目的でずっと作ってきております。で、その一番の特色はですね、この2番目にあるところなんですが、過去の知識で、これは もちろん論文ベースの知識なんですけど、論文もその創設っていうのがありますよね。それはまた専門家の方がそういうものをまとめて文章にするわけですが、我々の場合はその創設を書くのと同じような内容のことを、分子ネットワークという、まあ、グラフィカルな表現にしてコンピテーショナルに利用できるようにするという立場で、この知識のレファレンスを作ってまいりました。で、さらにこれを伝うためにですね、その特にマケノムのデータといかにその知識のレベルをつなぐかっていうところで、この結構オーソロジーシステムという、まあ、これオーソロジーに基づく、対応付けなんですが、まあ、ある意味でこれはその生命システムとマケノムとの間をつなぐ、まあ、辞書のような役割を果たしています。で、まあ、結局、まあ、これは結局全体の話ですけど、今、月間のユニークリスターは大体50万で、結局のこれウェブオブサイエンスで引用されている論文も、まあ、8000件以上になっています。で、今回の、もう2年半前から支援いただいておりますこの統合化推進プログラムの中では、我々はこの結局のその一つの発展系として、このトランスレーショナルバイインフォマティクスという考え方で、いかにその研究者とそれから社会をつなぐようにすることができるかということで、開発を進めてまいりました。で、内容はまあ今と結局全体の話と同じなんですが、まず第一はこの知識のレファレンスを作るということで、特に医薬品が一番進んでいますが、疾患医薬品に対する知識のレファレンスを作るということで、それからそれにこれをもとに、特に社会で一般的に使われている医薬品の健康文書のデータを統合するということをやってきました。で、今日の話はですね、タイトルにつけたのはここにありますけど、自分の健康は自分で守るという医師改革を目指したツール群を解説と書いてますけども、この3番目の内容を中心にお話ししますが、1、2についても、
簡単に触れております。それからこのメディカスの部分はですね、研究の中でも非常にメジャーな部分になってきまして、4割ぐらいはこの20万月間20万というのがメディカスで、この2年半の間に、これを5倍ぐらい、増加したことになっています。このトランスレーショナルバイオマトリクスという概念なんですが、普通トランスレーショナルリサーチというのは、研究成果を現場に移すという研究者を対象にしてよく使われる言葉なんですが、もちろんその意味合いもありますけれども、逆の意味ですね、一般の人々に対してその科学的な知識の翻訳を提供して、それを特にこの自分の健康とかそういう個人の関心に対して使っていただくようなリソースとしても作りたいと。で、こちらの方が、キーワードとして個別化医療っていうのがあるとすると、こちらは参加型医療と言いますかね、その一般の人が一人一人が科学的知識を持って医療機関あるいはお医者さん薬剤師さんと、相談していくことができるというような、そういうことを目指しているわけです。で、その知識のレファレンスとなりしておりますこの医薬品と疾患に関する、ゲックドラッグとゲックディジーズというデータベースがあるんですが、これの、考え方はですね、この生体のシステムがあったときに、その生体のシステムが何らか揺らぎの状態にあるというのが疾患の状態であって、それからそれを補正するためには、薬が揺らぐ物質としてあると。で、病気を引き起こす、いろんな揺らぎの原因があると。それはゲノミックな揺らぎもあれば、ケミカルな揺らぎもあるだろうと。で、この部分が従来の研究にあるわけなんですが、この周りのところですね、どういう揺らぎでどういう疾患になったり、あるいはどういう薬品がどういうふうな、効果があるかというようなことをデータベース化するという観点で、この、ケクディジーズケクドラッグを作ってまいりました。ここに予約が書いてあるんですけども、ディジーズの方は一応数としてはある程度いったと思いますが、内容ですね、質的にはまだまだ向上できるところがあると思っています。ケックドラッグはかなり完成形に近いんですけれども、日本、アメリカ、ヨーロッパ全てので使われている医薬品の有効成分を、データベース化して、さらにそれをいろんなその、ケックのこのネットワークですねとつながるような情報として蓄積しております。で、具体例をお見せいたしますけれども、これは一般名クリゾチニウム、商品名がサークリという、非小細胞肺がんの、治療薬ですね。これはある意味日本初、原因の遺伝子の、融合遺伝子を見つけられているのは、今東大の真野先生ですので、日本初とも言えると思いますが、この情報ですね、ちょっとお見せしています。で、まずこのケクドラッグというのは D 番号っていう、ユニークな ID がありまして、これはこの化学構造を反映した、ID になっています。で、あとこの一般名、商品名、それから添付者のリンク、それから効能効果とか適応症とかですね、このあたりではもちろんどんな、いろんな普通のウェブ医薬品の情報を提供するところにもあると思いますが、我々の、特色はこの下の方ですね。その医薬品のターゲットは何であるか、そのターゲットというのはパスウェイの どういうところをターゲットにしているのか、それから医薬品の、いろんな副作用とか関連するような相互作用だとか、それから開発の歴史と、これ今すぐお見せしますけどもとか、それからいろんなさまざまなタイプの医薬品分類ですね。で、こういうものを、で形でその医薬品の知識を、体系化して、それを従来の結果とつなぐと。で、例えば今の医薬品はここのこの小細胞肺がんの、非小細胞肺がんの生学のここの誘導遺伝子をターゲットにしている。それからこの医薬品の開発の歴史ということで、どういうそのケミカルな構造、特に構造展開という言葉があるんですが、そのこういう開発がなされてきたかということが、こういうこれある意味医薬品科学者の知識ですよね。で、そういうものがこのマップ化されておりまして、このプリゾチニグにというのは、このイマチニブと非常に似たような状況でありまして、こちらはその、白血病ですね、急性骨髄性、ごめんなさい、慢性骨髄性白血病の、遺伝子、融合遺伝子をターゲットにしてまして、それと非常にこちらも似たような感じになっているんですが、非常に劇的に効く薬であると。
というわけです。それで、もう一度申し上げますけれども、この結句のトラックというのはこの B 番号というものが ID になってまして、これを通して今お見せしたようなパスウェイにつながったり、これは一つの医薬品分類 ATC 分類と呼ばれる分類につながるという話が、ここではちょっとお見せしているんですけれども、それをやることによってですね、日本の、医薬品の添付書、これは医療用一般用すべてですけれども、ジャピックから提供を受けているこの添付書をすべて統合すると。で、同様にアメリカのものも統合して、ただこれは両者違いがありまして、日本の方は添付書自体をペグと同じデータベースの中に、娯楽のデータベースに入れてますので、いろんなことはその後処理、また後でお見せしますけれども、いろんな処理ができているんですが、アメリカの場合はただ単に検索はできるけれども、その後のリンクはアメリカのデイリーメディアというデータベースに飛ばすということをやっております。で、ちょっとここでですね、一つ例をお見せしたいんですけれども、これはカナダのヘルスケナダということで、カナダのサイトですね、ここのドラッグプロダクトデータベースというものがありまして、ここでここのデータはダウンロードできるようになっているんですが、それをダウンロードして、結局との成分、有効成分も対応付けると、これは言葉ベースで対応付けたものが、例えばこれなんですけれども、ちょっと見えなくなってますね。この左にこう D 番号があって、そこの下にこちらと並んでます。で、これにちょっと今、ついでにここのところにちょっとリンクを、カナダへのリンクをつけて、で、それをこのケグマッパーというツールを使ってですね、結局に取り込むことをやる例をお見せしようとしているんですが、先ほどお見せしたこの ATC 分類というのは BR08303 というものなんですけれども、これに対して今の、作りましたその D 番号とカナダの番号の間の、マッピングをやった結果がこれで、これ例えばこれは乳がんの薬のタモフィシタンというものですけれども、こういうふうに出てきて、例えばこれをクリックするとカナダのサイトに行けると。ですから、これはデータ分すいません、これちょっと一回では飛ばないようになってるんですが、このようにですね、でこれが今カナダの一つの添付書の情報、ここからまた添付書に行けるようになっているんですが、こういう具合に、基本的にその D 番号にさえ対応づければ、どこの国の薬であっても統合できますよということで、ちょっと例をお見せいたしました。で、こういうことをやるとですね、どういういいことがあるかということなんですが、日本の薬に関しましては添付書自体を結局の中で作って、これは一つの例なんですけれども、今のザーコリというものの添付書のページを作っております。で、このページにはもちろん、我々が開発したその検索システムから入ることもできますが、こういうふうに Google の中で、ザーコリと入れてやると、こういうちょっと特殊な薬では結構他のページがあまりないですね、かなり結局のページでかなり、最初のページに出てくることが多いんですが、この医薬品名、それから結局って必ずつけてくれてますので、すぐ分かるんですけれども、こうやって入っていくことができると。で、実際いろいろのアクセスログを見ると、こういう入り方をしているっていうのは最近は非常に多くなってきていると思います。ちょっと別の例なんですが、その添付文書をすべて日本のものについてはすべて取り込むと。で、これはもちろん文章で書いておりますので、多分このセッションにも関係するような、自然言語処理的なことも、やってですね、中のデータをきれいにするということをやっているわけです。で、普通、薬剤師さんとかお医者さんというのはその限られた添付書しか見ないと思うんですが、こういうやり方で、添付書すべてを、見渡したような見方ができるというようなことを提供しようとしています。
で、これはその一つの例なんですけれども、これはガスターっていう胃腸薬がありますよね。ガスターっていうのはお医者さんからもらう方にもありますけれども、一般的に一般薬としてもガスター10っていうのが売られてますので、まあ、薬局で買うこともできるわけですね。で、これはその、まあ、こちら医療用の話なんですが、これが一般用、こちら医療用で、このガスターの、まあ、例えばどれかを選ぶとですね、商品一覧というページがありまして、そこをクリックすると先発品とか後発品とかで全てずらっと並んで出ると。で、これはあくまでも有効成分が同じであって、添加物は違うわけなんですね。まあ、添加物と言いながら、まあ、お薬も形を作るとか、あるいは苦味を取るとか、いろんなためにたくさんの添加物が入っているわけですけれども、その添加物の違いが全部見えるようになってまして、で、これもその言葉の表記の揺れを全て直して、で、これは結局のドラッグの D 番号だとか、コンパの C 番号とか、まあ、そういうものに変換するということをやっております。で、これを使うとですね、まあ、例えば今のガスターっていうのは、一般名はファモチジンというんですが、このファモチジンの、ということでこう検索をかけます。で、ファモチジンだけでかけると、まあ、100何件かヒットしてるんですが、ここです。こちらの方は制限を入れてまして、添加物の中に乳糖が入っていないという検索をかけると、数がかなり半分ぐらいになります。で、まあ、これは、まあ、おそらく意味がある検索で、まあ、こういう結局のディジーズのエントリーの例が一つあるんですが、まあ、乳糖不対症といって、そのラクターゼですね、ラクターゼの酵素が欠損している方がおられますので、まあ、そういう人に対する時にはこういうものも調べた方がいいと。で、こういったことは今まで我々その薬剤師さんとかといろいろ使っていただいた方々の意見を取り入れる形で、まあ、こういうシステムを開発してきました。で、もう一つその添付文書全体を処理する話としては、この相互作用の話があります。で、添付文書の中にはですね、ある薬の、その見ていくと、その相互作用と欄がありまして、で、併用禁忌に相当する、この薬を飲むときにはこれとこれ飲んじゃいけないとかね、で、それは禁忌だ、あるいはそれは併用注意だということ で、そういうその薬と薬の相互作用のデータが含まれています。で、これも、まあ、当然言葉の表記のブレがいろいろありますし、それからしばしばですね、ちょっとこれはこの例は、スタチン系の薬のプレストールという薬をちょっと例に挙げているんですが、その相手として例えばここにあるのはアゾール系、抗心筋薬というタイトルがついておりまして、まあ、これ薬のグループなわけですね。ですからこういうものも我々の D バンクもセットで定義すると。それから、まあ、こちらの方は言葉の表記のズレなんですが、そういうものを、やります。ですから添付文書より、相互作用の情報を網羅的に抽出して、その言葉を標準化して、さらに医薬のグループもきちっと定義してということをやったのがこの、医薬品のデータベースです。で、これを使うインターフェースとしては、一つはこれぐらいのインターフェースがありまして、ここに、薬を名前をどんどん追加していくと、何かその、まあ、こういう注意が出てくると、まあ、この例はですね、最初に高気圧が付きの人が、このクレストールとか、あ、ごめんなさい、あ、クレストールですね、それからカルブロックというものをもらってたと。それから薬局からガスターを1回買ったと。で、ここまで、まあ、ここまではまだ相互作用出てこないんですが、この下の2つですね、これはその、まあ、仮定として何かその感染症、皮膚の感染症になって、それ皮膚科に行くとそれは心筋感染症だったということで、こういうお薬を処方されたと。そうするとこの段階でこの併用禁忌とか注意の、情報が出てきます。で、こういう、それで一つこのガスターというのは、これ一般薬ですけれども、一般用の第1類というのが、これは
薬品のウェブ販売でも結構問題になってた部分なんですけれども、一類っていうのはもともと処方薬を一般用に移したスイッチ OTC と呼ばれる薬がほとんどですので、まあ、これはチェックした方がいいというご意見だ、あの薬剤師の方のご意見で、これもチェックするようにしています。で、今のようなことをですね、自分で管理できるようにしようということで、まあ、この結局の薬手帳というのを作ってきてるんですが、まあ、これもこれ下から順番ですけど、これは高血圧の薬、それからこれ一応の方ですね、それからここが皮膚の薬で、まあ、こういうものを入れていくと、まあ、どういうふうになるかというようなことは自分でもちろん管理できると。それから、まあ、ここの基本情報というところにですね、女性の方が妊娠中だったり、あるいはその、あるいは自分の肝障害があるとかいうようなこともチェックを入れておくと、それに該当するといいますか、そういう方には注意しなくちゃいけない薬というのが自動的にチェックされるようなシステムになっております。でそれからこちらにはゲノムというのがありまして、あ、それからここには健康診断の検査値、それからこれはゲノムというのがありまして、このゲノムの部分は遺伝子多系で、特に、まあ、薬の代謝に関するような、まあ、薬を飲むときに注意しなくちゃいけないような、そういう多系情報も入れるようになってまして、まあ、これが今後のどういうふうに使われていくかのこれからの問題であろうとは思っています。で、今のこのゲノムですね、のバイオマーカーというのは、まあ、日本の添付文書にもあまりきちっと書かれているわけではないんですが、まあ、全文を読んでみると、まあ、それに相当するようなことが書かれているケースがありまして、このテーブルはそれを抜き出したものです。で、それからまあアメリカの FDA って、まあ、これの3倍か4倍ぐらいのものがあるんですが、まあ、そういうものがを、まあ、研究の中でもデータベース化しております。で、このバイオマーカーというのはもちろん一番最初にお話したとザーコリというような抗がん薬ですね、あれはまああれは当然その投与する段階前に必ずそれはもう医療機関で調べる必要がありますよね。まあ、もともとそういうタイプのザコリが効くのは肺がん全体の 5% ぐらいと言われてますし、それから、まあ、1錠1万円という薬価がついている薬ですので、まあ、当然投与する対象は非常に限られているわけですね。で、そういうタイプのマーカーもありますけれども、それ以外にですね、まあ、特にこの薬物代謝に関するようなものっていうのは、まあ、今後もっと有効利用してもいいようなものがたくさんあると思っています。この一番上にあるのはこれオメグラゾールというのはこれ胃潰瘍の薬ですけれども、これは CYP2C19 という、遺伝子多系との関連が言われています。で、それからもう一つ、これはちょっと実は去年も出したんですけど、ワーファリンの例で、ワーファリンにはそのターゲットの遺伝子ですね、これビタミン K の合成経路に関係するものと、それから代謝酵素ですね、両方の多系を使って、初期投与量はどういうふうにしようというのは、すでにこれアメリカの研究所には書かれているので、まあ、こういうことは今後日本でもどんどん取り入れられてくる可能性が高いと思っています。もう一つの例はタモキシフェンですね、まあ、これ昨日の久保先生の話でもワーファリンもタモキシフェンも出てきてましたけれども、この、タモキシフェンというのはこれはシップが2つ入るようにするんですが、これもともとプロドラッグで体の中で代謝されて活性化した分子に至って、それに効果が出るというものなんですが、ここの後のステップの酵素がですね、このシップの 2D6 というものなんですが、これのこの10という多系で、まあ、これをホモあるいはヘテロに持つ人というのは日本人は結構多いらしいですね、半分かそれ以上いるらしいんですが、ですからまあこういうものを、そのタモキシンの投与の時に使おうという動きにだんだんなってきているように思っています。で、まあ、こういうことを、まあ、今後ですね発展させていきたいと思っているんですが、まあ、一つはこれ、ですね、お薬手帳の中で検査値があってゲノムという情報がありましたけれども、その抗がん剤の、バイオマーカーのようなものというのは、まあ、これは個人が管理するようなものではないと思うんですけれども、今のこの、
代謝効果、薬物の代謝酵素とかですね、そういう情報というのは自分で持っておいて、自分で持っておくということは、それをまたどこに、どの医療機関に持っていても、使ってもらえるような時代になってくるんじゃないかと思いますので、まあ、こういうその、このあたりですね、自分の健康を守るために有用な薬物代謝酵素の遺伝子だけというものはもっとデータベースとして充実させていきたいと思っています。で、それから、この血液ディジーズっていうのはですね、まあ、一応数としては、まあ、大耳に入っている遺伝病の遺伝子は全部カバーすることは達成してるんですが、まあ、その内容としてですね、まあ、もっともっとさらに充実させる必要があると思ってますので、こちらを今後まだやっていきたいと思っています。で、あと、まあ、この後、今年度はもうあまりほとんどできてない、これまでのことでは、まあ、次のステップとして考えられるということは、この病原体ゲノムから踏みたいと書きましたけれども、今、まあ、人の遺伝子で、それと病気の関連がよく見られますけれども、まあ、病原体ゲノムだったり、あるいはメタゲノムだったり、そういう情報と、まあ、人の健康とのつながりというものも、当然、まあ、今後のデータベースの対象になってくるだろうと思っています。で、あと、この4番に書いたことはですね、これ、研究ではもともと全部内部で作るという立場をやってきたデータベースなんですが、まあ、今回はその外部の添付物証というものを入れて、まあ、かなり、非常に新しいことができたと思っているんですけれども、まあ、それをまあもっと拡張する形でですね、研究者の持っているいろんな知識をうまく使えるような仕組みを作っていけたらいいと思っています。で、あとちょっと一言だけ言わせていただきたいんですが、この絵はですね、代謝ネットワークの公式研究を書きましたけれども、ミカエル・スメンテンの論文が出て、今年がちょうど 100年になるので、まあ、その特集号をフェブスレターズが出したんですが、まあ、そこに入れた図なんですけれども、まあ、そこではですね、まあ、今まで分かってきているゲノムの知識だとか、あるいは代謝系ですとケミカルな知識もありますので、まあ、そういうものからいかに原理的な、その自然界の原理といいますか、そういうところにつなげていくことができるだろうかということを、まあ、ちょっと試みた話をちょっと書きました。それで、これは最初にお見せした図ですけれども、ここがちょっと違ってまして、これはウィズダムではなくてプリンシプルと。で、まあ、その心はその、まあ、その人間の英知を超えたようなものが自然界の原理としてあるだろうという、まあ、そういう意味合いなんですが、まあ、むしろまあこれはその生物学の第一原理を探っていくようなまあところにつながるようなことになるだろうと、これは学問の進化としてなるだろうということで、で、まあ、このレファレンスデータベースもですね、この次にはもう少し伸びてこの辺りまで行くようなものにしていきたいと考えております。以上です。ありがとうございます。ありがとうございました。